すごい牛乳好きだね。強くなるからね。強く？え？うりゃー！逃げろ！飲まなきゃ。牛乳に相談だ。こんにちは。そのためにゲームに乗ったんだろう。はい、ここまでで何か質問ありますか。これだけは覚えとけ。委員会に発見ありがとうございます。だから分からないことがあってですね、でそこでの微調整っていうのが、私はそんなことには一切興味がない。私が富山光一である。代わりに海馬コーポレーションのヘリを至急よこすよう連絡するぜ。生き残る価値のある大人になりましょう。嫌なバラし方知ってたろう。のヘリを至急よこすよう連絡するぜ。兄様には内緒だぜ。聞こえるか。人が話をしてるときは静かに聞きなさい。もうちょっと我慢してくんないかな。ジグサは奴ら多数派はやりたい放題だ。我々少数派だ。繊細にして、石橋叩きながらものを作っていくんですけど、ダメなくせに修学旅行だけ一人前に来てもいいと思ったのか。人生はゲームです。みんなは必死になって戦って。政治改革だとかなんとか改革だとか、この国は最悪だ。兄様には内緒だぜ。こちら木馬海馬コーポレーション応答せよ。作りっぱなしじゃなくて、何度もやりながらいろんな人の意見を聞きながら、細かいところを調整していくと。この法律なんだか知ってるか。恵子ちゃんの敵討ちか。アルカトラズに至急ヘリを。クソ、どうなってんだ。どうしてダメかというと、死亡してんじゃねえこの野郎。選挙で何かが変わると思ったら大間違いだ。どうしてダメかというと、死亡してんじゃねえこの野郎。じゃなきゃ投票なんか行くな。どうせ選挙じゃ何も変わらないんだよ。こんな国はもう見捨てるしかないんだ。すごく効いてくるんですよ、細かいところが。代わりに海馬コーポレーションのヘリを至急よこすよう連絡するぜ。それじゃあビデオ見てもらいます。見んなよ。こちら木馬海馬コーポレーション応答せよ。あれこれ改革して問題が解決するような、この国はもうダメになってしまいました。転校生2人紹介します。そっちが川田翔吾君。政治改革だとかなんとか改革だとか。ああ、俺これでもノブちゃんのこと可愛がってたんだよ。桐山和夫。建設的な提案なんか一つもない。こんな国はもう滅ぼせ。なんとかアルカトラズまでは来られたけど、エンジンがいかれちゃって。でも心配すんな。もはやそんな甘っちょろい段階にはない。あ、こいつである。お前ら大人舐めてんだろ。この国は国の分みたいなやつのおかげですっかりダメになってしまいました。だから偉い人たちは相談して。
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday comes again. 毎日、毎日、日立の細長は静か、サラサラ、綺麗な空気。体には細長が気持ちいいんです。日立のビッグフロー、ウェルネス。じゃがりこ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 じゃがりじゃがりこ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 じゃじゃがりこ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 コンソメシルブプレ本当に愛してる。代わりに海馬コーポレーションのヘリを至急よこすよう連絡するぜ。はい、これはダメな大人です。みんなこんな大人にならないように気をつけましょう。奴ら多数派はやりたい放題だ。我々少数派がいよいよ持っていきにくい世の中。こちら木馬海馬コーポレーション応答せよ。アルカトラズに至急ヘリを。どうなってんだ。じゃなきゃ投票なんか行くな。どうせ選挙じゃ何も変わらないんだよ。以上3名。ちょっとフェンスが落ちてます。先生残念です。へい、すべての兵士たち、冷戦はやがて終わる。最後の一人になるまでです。反則はありません。お前ら大人舐めてんだろ。次隣にいるお前か。いや、お前だったか。この地球は無数の新幹を突き刺した巨大な爆薬のようなものだ。世界がたやすく壊れてしまう。たった一発の核ミサイルで、いやー、ただ一発の銃弾で、いたわそう敵だ。敵、誰が敵なんだ。本当に撃ってきやがった。やめろ、やめるんだ。やめさせろ、ジーン。止めたければ自分で止めてみたらどうだ、スネ。海馬コーポレーション、応答せよ。私が富山光一である。あれこれ改革し、へい、すべての兵士たち、冷戦はやがて終わる。こちら木馬。どうしてダメかというと、死亡していけない。ありがとうございます。政治改革だとか、なんとか改革だとか、こんな国はもう滅ぼせ。以上3名。ちょっとベースが落ちてます。先生残念です。あれこれ改革して問題が解決するような有権者諸君、この国はこの国の分みたいなやつのおかげですっかりダメになってしまいました。だから偉い人たちは相談してこの法律を作りました。はい、こんにちは。服とも入って、でその流れを通してやってみないと。じゃなきゃ投票なんか行くな。どうせ選挙じゃ何も変わらないんだよ。一通り最初から終わりまで音楽も入って、皆さんしばらく1年の時担任だった北野です。今回もまたやっぱり全部の部品が揃ってですね、富山光一に悪意の一票を、富山光一にやけっぱちの一票を。バトルロワイヤル、そこで今日は皆さんにちょっと殺し合いをしてもらいます。選挙で何かが変わると思ったら大間違いだ。はい、ダメダメ。She's a man now.